のみんな。うわー、すごいですね。これ全部手作りですか？ほんますごいな。こんな手の込んだパーティー初めて見たわ。手伝いに来たわ。今朝思い立ってもうここまで準備しているなんて。仕事が早めに終わったから手伝いに来たわよ。リズノアのみんなも。永瀬まなの誕生日パーティー？それなら大急ぎで打ち合わせを終わらせないと。ってリオさんが言ってました。ココロ、明日のランニングは何キロ増やしたい？5キロ？それとも10キロ？それはご勘弁を。仲がいいのは素晴らしいけど、早く手伝いましょう。ありがとう。よろしくね。ねえ、マネージャーって、あら？マネージャーはどこ？さあ、サボりじゃないですか？サボってるんですか？心、適当なことを言わない。愛も信じないで。でも、確かにさっきから見ないわね。あれ？マネージャーさんからメッセージが入ってる。用事があるので、星見市に行ってくる。パーティーには間に合うように帰るから、準備、手伝えなくてごめん。そっか。それなら仕方ないか。え？え？どういうことですか？多分、お姉ちゃんのお墓参りに行ってるんだと思う。でも、お墓参りって、普通は命日にするものですよね。普通はそう、だよね。でも、お姉ちゃんが亡くなった日に行くのは、すごく辛いと思うから。だから、暗くならないように、誕生日に行ったのかもしれないね。今日はマナちゃんの誕生日だし、本当に会えるかもしれないわね。マネージャーさんは、マナさんといろいろあったみたいだから。なんか納得いかないです。ココロ、どうしたの？なんでみんな揃ってここまでするのかなって。確かに永瀬まなさんは伝説のアイドルだし、この事務所の看板だったのも知ってます。その上、琴乃ちゃんのお姉ちゃんなわけですから、みんな思い入れがあるっていうのもわかります。でも、それでももういない人の誕生日をみんなで祝うってちょっと大げさじゃないですか？ココロちゃん、みんながここまでするのがいまいちピンとこないんですよね。テンション違いすぎてぼっち感じちゃってますよ。ちょっとココロ、もう。でもココロの気持ちもわかります。もちろんマナさんがすごいアイドルだったことは知ってますし、尊敬もしてます。けど、どうしてここまでみんなを引きつけるんだろうって、私も気になっちゃうんです。リオさんはどうなんですか？マナさんとライバルだったんですよね。そうね。彼女とはいろいろあったわ。いろいろと。話してくれないんですか？もう、何なんですか、みんなして。マナちゃんは、いろんな人にとってかけがえのない人だったから、なんていうか、人生まで変えてしまうくらいにね。へぇー。はぁ、そんなにですか。マネージャーにはメッセージを送っておくとして、ひとまず準備を続けよっか。うん、そうしよう。マネージャーさん遅いね。メッセージも既読がつかないし。星見プロのアイドル総出で送るメッセージを未読スルーとか一大事。いつもはすぐに返信してくれるのに、心配だよ本当に。私が探しに行ってくるよ。え？でも星見市といっても広いですよ。どこにいるかわからないんじゃ。ううん、なんとなくだけどわかる気がするんだ。でも、そんな曖昧な根拠で動いても。さくらに任せよ。え？琴乃ちゃん？さくらならきっと大丈夫。パーティーの準備は私たちに任せて。琴乃ちゃん、ありがとう。じゃあ、探しに行ってくるね。